高橋貴勝さんです。勇者の会の皆さん見てるかな、頑張ります。豊田真嗣です。はい、畑高橋です。鼻出てきた、鼻出てきた。てかもう突っ込まないよ。今日は最近のボクシングの話題をね、トークしましょう。はい、最近、はい、最近WBA の正規王者の方と統一戦をするということで、スーパー王者が正規王者と統一戦するっていうのはちょっと意味が分かんない。いや昔で言えば指名挑戦だよね、世界一、まあ、チャンピオンと言ってということでしょ。まあ、一応、まあ、正規、今度は正規王者と統一戦するってことだったんですけど、うんうん、まあ、本来無敗の王者、前王者カルロス・カリザレスという選手、すごくいい選手で、これは今回の田口選手、京口選手とやるエステバンベルムデスという選手はバンクラスで勝ったんですよ。6回 TKO のバンクラスで6回 TKO か、おー、そうか、あのカニザレスに勝ったんだ、すごいね。バンクラスということで舐めたのかね。舐めたわけじゃないですけど、それなりにいい調子で戦ってましたけど、このカニザレスがこのベルムデスに対してはですね、序盤からもうなんかやりにくそうな感じなんですよ、顔に出てましたから。そんなやりにくいタイプなの？そう、もうまさにザ・メキシカンっていう感じのボクサーなんですよ。そこまでスピードがあるわけでもないんですけど、大振り、打ち方もあんまかっこよくない、不格好なんですけど、なぜかこのパンチが当たってしまうという。戦績もな、そんなよく。そうですね、14勝10 KO を3敗に分け、もうそこまで良くないですよね。じゃあまあまあ、競技チャンピオンはスーパーチャンピオン王者だからな、これ勝てそうでしょ。まあ、順当にいけば僕も京口かなとは思うんですけど、何とも言えないこの不気味さがある選手だったんですね。この階級で14勝10 KO って言ったら油断できないですよね。まあまあ、パンチはあるんでしょ。で、ね、常にフルスイングで来るんでしょ。そう、それがやっぱ不気味ですよね。で、試合としては見応えあるわ、バンバン来るでしょ。そう、いいじゃん、いいじゃん。はい、まあ、京口君もね、バンバン行くタイプなんで、で倒すか倒されるか、 KO 決着じゃないですか。どこで開催されるか、それによってまた違ってきますよね。戦い方も変わると思うし、多分東京開催が濃厚。これ統一戦ってことはこれですね、京口君がスーパー上ですから、京口君が65で相手が35ですよね。もしファイトマネーが1000万だったとすると、京口君が650万、相手が350万ってこと。金の計算早い。まあでも東京でやってくれればね、いいよね、ファンとしてはね。そうですね。でも京口くんは海外の方がなんか気楽にできるって言ってますよね。あ、そうか、言ってたな、この間もな、うん、まあけど日本でやった方がいいっちゃいいんじゃねえの。まあね、自分のね、まあ、海外でも国になんないと言ってたけどね。そう、国にならないって言ってたけど、ベルムデスの印象ってどうですか。ベルムデス、いやだから、なんとも言えない不気味さがあるんですよ。そのね、カニザレスもあれだけこう身体能力が良くて目もいい選手なんで、ね、本当買わせるはずなんですけど、なぜかもらっちゃってるったんで、だからどう考えても打ち方を見てもスピードがあるわけじゃないし、不格好だし、何やこの選手って思うんですけど、やっぱなんかしないですが当たっちゃってるんですよね、カリザリスも。でそれもなんかずるずる悪い流れな、悪い流れになっちゃって、最後いいパンチボーンと当たって効いちゃって、これで終わりですよ。しつこいのはしつこいの、しつこいですね。なんかメキシカンってね、まあ、昔からスタミナがあるっていうイメージがあるよね。やっぱ空気が薄いから、ね、そういうところで練習する、当然スタミナつくね。そう、空気の薄いところで練習すると、赤血球の量が、ヘモグロビンの量が一気に上がって疲れにくくなるらしいですね。だからメキシコから来たら選手たちは日本に来るとものすごい楽だって言った。あ、そうでしょうね、多分標高が低いんでめちゃめちゃ楽だって。トカシさんそれ対抗して高知県で練習やってたんでしょ。やらないよ、トレーニングって。あ、うまい。うまいね、うまいね。おしゃればっかり考えてんのか。いやでも、メキシコの選手は本当にしつこくて、それでパンチあるのも結構いるからね。そうですね。スタミナは絶対日本でやるとしたら有利ですから、この選手結構世界チャンピオン、日本チャンピオン、日本の世界チャンピオン入れ替わってるの、メキシコの選手多いよね。辰吉さんとかの試合見ても絶対ね、能力的には辰吉さんの方が上だけど、やっぱそのリズムの、そう、リズムとスタミナだよな、やられてますもんね。能力を超えるぐらいガンガン打ってくるからね。まあでも、まあこの間ああいう試合だったから、今回はスキッと、まあ、この間もまあ、いやもちろんこの間もまあ勝って、勝ってんだけど、そうですね、今度は頭じゃないとこで。それも武器ですから。武器か。前回は
相手がちっちゃくてね、自分よりちっちゃい選手とやったっつってやりづらいって言ってましたけど、今回体重身長一緒ぐらいの多分選手だと思うんで、まあ倒し倒されの倒すか倒されるか接近戦になれば逆に京口君の方がやりいいんじゃないかなと。まあね、京口君パンチあるからね、ハードパンチだからね、軽量級だけど面白いねこれね、はい、うん、姫路だよね、姫路。そうですね、これも結局優香君もね、今 WBO の世界チャンピオンですけども、うん、IBF とかね、 A とか C の選手と統一戦を本人はおそらく希望し て、うん、してはいたんでしょうけども、まあでもいいんじゃない、強いんだから1位とやっても今の優香君だったらいいんじゃない、まあ全然大丈夫、いいのはいいとは思うんですけど、優香、うん、も若くはないんで、やっぱりねモチベーション的にはやっぱり統一戦の方にやっぱりこうね、こう意識が言っていたと思うんですよ、うん、ファンとしてもそっちみたいな、ボクシングファンとしても、まあそうですね、我々のこのチャンネルでも何回もやってますけど、まあね、当然ロマコンだとかそれだとか、ああいう強いの審査ゲストだとか、ああいう、ね、他の団体のチャンピオンとやりたいっていうのは前々から思ってましたけども、おそらく本人もそういうモチベーションだと思うんですよ。いや絶対そう思うでしょ、ね、井上選手がねやっぱりそういう統一やってるのに自分は同じ階級だけでいいのかとか、やっぱり焦りにつながるよね。でそれに、ね、加えて今回のこのコミッションのねえ、そう、ああね、かわいそうだよね、ミスっつうか、この薬物疑惑、うん、という潔白だったんでしょ、ねえ、これ長い間ずっと悔しい思いしてたよねこれ。そう、まあね、その前は、まあ、入れ墨騒動もあって、まあ、ボクシングって本当にね力は田中康生チャンピオンとやっていい試合やってさ、あんな素晴らしい勝ち方したのにボクシングと関係ないところでこうニュースになっちゃって、ねえ、挙句の果てにはこの薬物疑惑でねえ何にも関係ないのに、まあね、まあ、きついこと言うけど、やっぱスピーディーたちでね、そういう目で日本国民は見る人が多いんで、俺もガキの頃さ、やんちゃやってたら、結局そういう連中と付き合ってたら、お前もやったんだろうってからね、そういうの何回もあったからさ、やってます。お前は悪いからだよやったんだからしょうがない、やってない、やってないことでも、やってないことでも、お前も一緒だ、同伴だみたいなこと多々ありますからね。だからこの悔しさを5階級制覇に向けて頑張ってほしいね。ごちゃごちゃ言うやつはどっちみちごちゃごちゃ言うんだから、まあ、この悔しさはやっぱりねボクシングでね、やっぱ晴らすしかない。相手に対してはどうですか、ロドリゲスジュニア、まあ高山選手とに勝ってる。そうですね、高山選手の試合を見ましたけど、僕は高山勝ちなんじゃないかなっていうぐらい高山選手良かったですけどね、この試合に関しては。いや高山選手も強いもんまあね、4団体全員、ね、全部チャンピオンベルト持ってるんだからね、手数は出るし、やりにくいし、まあ、誰がやってもこの選手は多分相性良くないっていうか、うん、ね、足が速くて、逃げ足が速いんで、それに勝ってるね、ロドリゲスか、うん、2016年以降、15連勝、11KO を勝ち、いやもう優香君は強いのとやれないと、もうみんな見たがらないよね。まあ前回もね田中君と強いのとやってるからね。そうそうそう、だからどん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 いい試合組んでほしいね、うんうん、まあ、だからやっぱ実力的にはもう優香君は折り紙付きだから、まあね、誰しもが認めるところなんだけど、本人のやっぱモチベーションなんだよね。あとはだから強いって言われても所詮1位じゃないかみたいな、本人の気持ちからすればですよ、本人からすればやっぱりあね、最低でも統一戦、うん、だから これを約束付けてくれりゃいいんだよね。これいい試合で勝ったら、じゃあロマゴンとやりましょうとかさ、エストラドとやりましょうって、そういうふうな状況になれば当然本人もねやる気になって、これ優香君がさて4階級で勝ってきたから、これ今このクラスが面白くなってんだからね。まあそれもありますよね、うん、ね、井上君もそうですけど、パウンド・フォー・パウンド10位内に入ってる日本人のね、今10位でしたっけ、9位でしたっけ、2人のうち10位だよね、うん、だって相当な数世界チャンピオンいるんだよ、何階級もあって、その中に入ってんだからね。それも日本人が2人ですよ、2人ね、いやすごいこと。ぜひとも井岡君もね統一戦の方に向けてこうね話がそうなるようにね、もう井岡君も井上チャンピオンと一緒でもうどんどん強いのとね、それで勝ち進んで井上君とやってもらいたいね。おお、いやそれは見たいわな、確かにな。井上チャンピオンでやるんだったらこう統一全部した方がいいよね、スーパーフライで一番強いって言われてから井上チャンピオンでやるっていう、そういう肩書がないとさ。井上君もけどね、バンタム級そんな時間ないよ。まあね、井岡はねこれ以上これきついと思うんだよ体重。ああ、じゃあこれ勝ったらもうやってもらいましょう。ダメか、できないか。まあだからそうですね、お互い例えば4階級バッと取ったら
その時はもうね、その階級のその垣根を越えてさ、もう今ね、井上チャンピオンはこういう面白い試合やってるから、そういう試合を見たいよね。うん、井岡君のもぜひ見たい。本当にいけば井岡チャンピオンの防衛、うん、まあ僕も固いと思いますよ、このロドリゲスに関しては。はい、だからその後だよ、うん、名前のあるロマゴンとか、ね、エストラダとか、うん、シーサケットとかあの辺とやってくれればすごい今面白いんじゃない。パウンドパウンド10位ってことはですよ、世界でも一応注目されてるってこと。そうだよね、まあされてるでしょうね。だから今面白い、ほら有名なチャンピオンが育ってるクラスだからさ、だから今面白いのよ。まあ当然この試合に勝てばまたそういう話になるね、当然あのなるんじゃないですか。まあ上がるよね、はい、周りがほっとかないと思いますよ。いやでもロドギレ、ロドリゲ覚えてから来てくれる。いや覚えても回んないですよ。強いよ、15勝11キロでしょ最近。いや井岡チャンピオンそれに超えてきてるじゃん。まあまあ井岡と比べたらって言ってんだよ俺は。井岡と比べたらそんな大したことはない、まあ大したことはないとは言えないよ。やっぱりね、やっぱりいい試合になると思うよ俺。田中康生チャンピオンも無敗で山井3階級だよ。それをあんなにな、田中選手、田中元の選手ではないね、ロドリゲスは。那須川天心さんがこの間、まあ、はいはい、あの3人と試合をしましたけど、うん、いかがでした。僕はまあいいですか、技術的にはあると思うんですけど、ちょっと僕は期待しすぎてみたんで、やっぱボクシングはまだそこまでではないなと思いましたね。ただいやでも一流のすぐもう A 級デビューできると思うんですけど、そんな実力あると思うんですけど、うん、まあけど、まあ、この、ね、チャンネルでも何度も言ってるように、那須川選手はランキング選手、まあ、すぐ日本タイトルやってもチャンピオンと遜色ない試合してるレベルだと思うんですよね、正直僕も。ちょっと俺、ね、井上君レベルでちょっと見に来たんで。それはちょっとかわいそうだな、うん、井上ちゃんレベルだとちょっとかわいそうだけども、今すぐにでも日本タイトルぐらい取れる選手だと思ってますし、そのまあけどこの前 その、まあ、試合っていうんですかね、エキシビションっていうの、サンサンなんていうんですかね、あれはエキシビションでしょ、まあ、勝ち負けないんだもんね、うん、しかもエキシビション見る限り、まずグローブが何アンスだったのかでかいんですかね。でしかも戦う相手もみんな体重がそれぞれ違 う、 そ う、 そう、だからあれをちょっと判断基準させると本人もかわいそうじゃないか。ですごく感心したのは、まあ、那須川天心君もすごいんだけども、あの一番最初に戦った子なんていうの、あれ、あの子すごくうまくないですか。うまいよ、キックボクサーなんかですね、確か大崎選手でしたっけ、キックですね。あの子がすごくボクシングがうまくて、うん、結構ね、うん、天心君といい勝負、ね、いい打ち合いしてたんで、うんうんうん、この子ボクサーかと思ったんですよ、うん、あの子も感心しました。あの子も、ね、ボクシングやったらうちの地区でどうかなと思ってます。引き抜きです。いやでも3人とも、ね、キックやってる割には手はうまかったよ。ね、で体重差あるのにやっぱパンチあるよね。だってヒルヤ選手は10キロ以上違うでしょ。うん、そうアッパーでカーンとね。ちょっとね、あの無理がありすぎた、あの戦いは主催者に。まあどっちにしろ 1,2 年後ボクシングに来るわけだから。そういう意味では来年で才能はやっぱあると思うよ。もう来年でしょ、うん、来年。いやでも俺は私は面白いと思うよ、天心君は。うん、僕も面白いと思うよ。ボクシングを専門に教わったら絶対強いと思う。攻撃力もすごいもん、うん、あのスピードありますもん、ね、スピードもあるし手数もあるし。だからさ、まあ天心君のボクシングがもうすごいっていうのはみんな知ってるわけだから、もういろんな方言ってるし、まあそれはいいんですけど、だからどういうふうに売り出していくかってことでさ、例えばね、プロの最短の世界あのタイトルダッシュ記録は3戦目なんですね。これは千作、タイの元ムエタイのチャンピオンの千作、それ三作とこのロマチェンコです。3戦目で世界でタイトルを取って、これがあのタイ記録なんですね、世界で。で当然天心君これだけ鍛え合ってプロボクシング界に流れ込みでかけてくるわけだから、デビュー戦で日本タイトルマッチとか、そう、あいいね、2戦目で世界タイトルとか、タイトルマッチできないから、あるいはいきなりできないから、ね、ノンタイトルでもいいから、あそういうこと、世界ランカーだったら世界入るからね、勝てば。デビュー戦でだから日本チャンピオンとノンタイトル、あるいは世界ランカーとノンタイトルやる、世界ランカーになる、次行くのか3戦目行くのか、僕は少なくても3戦目まで行ってほしい。私は2戦目でやってほしい。2戦目ね、そうそうそう、どうせなら、うん、無敗の世界チャンピオンなんだから、キックのね、でボクシングうまいんだから、で人気もあるんだから、じゃあもうどうせなら2戦目の世界記録を作る、まあね、そうですね、ことをやってほしい。僕それ考えてんじゃないかなと思う、その陣営も多分ね、私もそう思う。
じゃあ世界ランカーとやらないとダメだね、うん、そう、世界ランカーか日本チャンピオンか世界ランカーだったらね、日本チャン、あ、まあ、日本チャンピオンでも世界ランクに入ってる日本チャンピオン、あるいはまあ世界ランカーね、どっちか。いやでもこれは面白いよ、その12ラウンドの駆け引きができるかどうかですよね。まあデビュー戦も当然8回戦でしょ、あの日本10回戦できないんで、デビュー戦でスタミナつければいいだけだから。いやスタミナつけたって駆け引きがあるじゃないですか。じゃあそんなもん今までキックも足も手もやっ、いや使ってる3ラウンド使ってるじゃないですか。3ラウンドだけどスタミナは余ってるわけ。いや余ってもやっぱり6ラウンド7ラウンド8ラウンドいったら駆け引きがやっぱり、まあ、これそれは世界狙う、狙うんだったらやるでしょ。まあそうですけど、そう、まあ、そうは言ってもそうは言ってもだってね、じゃあ千作とか、ロマチェンコもそうですけど、結局に、まあ、彼らはアマチュアのボクシングやってるね、アマチュアのキックボクシング、千作はムエタイだし、ロマチェンコはアマチュアのボクシングで、アマチュア300何十戦400戦近くやってるんだけど、3ラウンドだもんね、3ラウンドしかやってないけど、そうやって適応できるわけじゃないですか。そう、そういうこと、そういうこと、そういうこと。じゃあね、天心君にできないわけないし、あれだけね、彼も何十戦結構世界でリングに何十回も上がってきてるわけだから、戦うということに関してはもう備わってるわけじゃないですか。あとはだからやっぱり徳橋さんのように体力的なもんだけど、それはやっぱり鍛えることによってね、何とでも見合えると思うんですよ。でこれだけ無敗の世界チャンピオンでさ、人気もあるんだから、やっぱりこれだけの一か八かやってほしいよな、うん、誰もやれなかったこと考えてると思いますよ。今の時代はもうそういう時代なんで、とにかくね、一般受け、こうどうやってこう広めるかと。そうそうそう、最近じゃほら、だからあのロマチェンコとね、あのスーパースターのロマチェンコと中谷選手がやったっていう、こういうチャンスがあるんだから、一か八か二戦目でっていうのも面白いよね。そうで、ね、ボクシング界はあと話題が今ボクシング界豊富だけども、井上君がね WBS というやつで、その世界の同じ階級の一番を決めるというので1位になってるわけだから。おー、もういきなり世界チャンピオンとノンタイトル出るべきですか。あ、それも面白いけどね。それは面白いけど、それはちょっと濃くかな。けどやるやつがまずいないじゃん、相当金積まないと。あ、そうそうそう、負けたらだってチャンピオンが失うものがでかすぎてさ、ノンタイトルでも。いやいや、だから階級、ノンタイトルならな、階級上げて、いや上げてとかさ、失うものが大きいじゃん、チャンピオンは。上げたら名声が落ちるじゃん。あ、まあ名声落ちるけど、いや金積めば来るだろ。ノンタイトルでタイトル取られないんだから、うん、来るだろうけど、まあいきなり世界チャンピオンか。まあロマチェンコはそれで1回目ダメだったからね。まあ、じゃあだから仮にですよ、例えば2戦目とか3戦目で世界戦しますという話だったら、まあデビュー戦はまあ世界ランカー呼んで世界ランカーに勝てばいい話なんですけど、まあ、これも簡単に言ってるけど難しいことですけどね、まあ、世界ランカー呼んで勝てばいいわけですよ。じゃあ世界戦やるんだと、でまず何級でやるんですか。バンタム級、井上君いるんですよってことですよ、うんうん、大変ですよ、やってるのは大変だね、うん、じゃあもう一個、まあ、でも来年だからね、来年ですよ、だからその頃にはほら上上がるかもしれないしね。ああ、上上げちゃうもん。まあスーパーバンタムでいいよね。バンタムがきついかな、体重がね。まあでもメイウェザーとやったんだからね、その気持ちでやればね、いきなり、まあ、メイウェザーとやったんだからどうやってもいいわな。そりゃそうだ、そうですよ、それクソ時あるんだやっぱね。そメイウェザーとやってんだもんな。あの戦いぶりはすごいよ。あれ5ラウンドの予定だったんね、確か 3でしたっけ、あの試合。3ラウンド、3ラウンド、3だったんだ。倒されても倒されても向かっていったから、あれはすごいね。あれの化け物だよ、あんな体でかいさ。それもスーパースターにボコボコされながら、いやそれであんな勇敢に向かっていったのは、それはすごいと思うよ。気持ちは強いよね、うん。そういえば那須川天心君と今度コラボするらしいですよ。マジで？おー、マジ？マジで？そこら辺はちょっと本人に聞いてみたい話もありますし、ボクシング技術的なことも、まあ、ちょっと我々がちょっとミット持ったりとか、そういうことしながら、じゃあ2戦目の話も聞いてみたいね。そうそう、技術的なこともいろいろこうね、我々見ながら、あの話聞ければなと思いますけどね、はい、やってきますか、楽しみだね。うん、お楽しみに。よし、今回は、はい、なんとあの、はい、キックボクシングの世界チャンピオン那須川天心選手とコラボ。コラボよー。おーい、チャンピオン、こんにちは。いやー、キックボクシング無敗のチャンピオンだからね。ありがとうございます。すごいよ。まあ、今日はちょっとお手合わせしていただければと思います。あ、本当ですか。マスぐらい。あ、ぜひぜひ。三対一。うまいね。はい、おお。よし。よし。おー、おー、ナイス。